一般の動画変換ソフトは動画の解像度を変えますが、低解像度の動画を高解像度にするとき、ただ解像度を上げただけです。画質では変わりません。今回は SD の動画を HD に上げる方法を紹介します。 AI ビデオエンハンサーを使えば簡単にできます。ソフトを実行して直接動画ファイルをドロップします。次は AI モデルを選択します。一般では解像度を 200% にすればよろしいです。下で動画の解像度などのプロパティが見えます。処理を開始するをクリックして処理を開始します。真ん中で処理する前と処理した後の画面が見えます。処理を中止すると途中で再開することができませんのでご注意ください。処理が完了するまでお待ちしましょう。処理が完了しました。処理後の効果をチェックしましょう。